What's good, YouTube? Welcome back to another Melty Blood Type Blue Moon game stream. Right now, we're about to go to the story mode with the character Mash. So, I also noticed with the update that we got another character called Nico Arc, and we have Arguit B, Shell B, and Mash B. We also got Boss Rush 2. That came with the update. I haven't played Melty Blood in a minute, so let's jump right into it. Mission 開始ですね。頑張ります。アンサムプログラムスタート。量子変換を開始。Practicing with this character. レイシフト開始まであと3、2、1。工程に問題発生。時空連続体に理解困難の不具合発生。グランドオーダー実証停止。コフィン内のパイロットの安全を最優先。パイロットの自主的な帰還を期待します。この辺りでしょうか。さっきまた姉さんが掃除と称して。たまには外で埃を取ってあげませんと。はーい、綺麗になりましょうね。おうおう、これはとってもお高い伊万里焼の壺。あ、いけない、手が滑りましたと。マキッサ様のコレクション窓から落としてしまったのでしょうが。泥棒、迷子、いえ、それより傷を見ないと。姉さん、緊急事態です。至急西館横の庭までお願いします。安心して、翡翠ちゃん。確かに高級そうな西洋甲冑ですが、これは当家ではなかったものかと。姉さん、そうではなく、甲冑はどうでもいいので、この…はぁ、そっちです？擦り傷も血みもないし、原稿そのものよ。ちょっとお腹が減っていて、元気が出ないかな、くらいの状態かと。その必要はありません。幸い当家は経済的に恵まれています。傷ついた方を助けるのは当然のこと。当然のことにお礼をいただくことはできません。翡翠さん、どうぞ翡翠と。他に何かありましたら遠慮なくお尋ねください。私どもはしがない使用人ですが、情報だけはよく集めております。主にそこの姉さんはあまり自慢できない方法で。そうなのですか。では町の名前と年代を教えていただけますか。私は得意点じゃなくて、そう、普通ではありえない町の異常を解決するために派遣されたなので、カルデアの職務は明かせませんが、これなら問題はない。
対決の方なのですね。どんな方がいらっしゃるのかなと面白がって申し込んだ甲斐がありました。姉さん、またそんな無駄遣いをして明葉様をあまり怒らせるのは。結果良ければ全てよしよ、翡翠ちゃん。少なくともこれで四季さんがやんちゃをする必要はなくなったのですもの。それは確かに。危険な仕事であれば専門職の方にお任せするべきです。危険な仕事なのですね。それでしたら力になれるかと。詳しい話を聞かせていただけますか。はい。この町は二人の吸血鬼に平和を脅かされているのです。制限速度を守らない、公序良俗も眼中なし、深夜に鐘を鳴らしては人々を洗脳する。今の宗谷の夜はさながら魔女狩りの夜のようです。これでは当家の名声も地に落ちるというもの。お力お貸しくださいますか。もちろんです。ミス琥珀、人類を守る者として、何よりお二人の優しさに助けられた者として、マシキリエライト、なんちゃって吸血鬼ハンターとして出撃です。マシ様、姉さんの口車に乗っているのを承知の上で依頼を受けてくださるのですね。では私どもにできる限りの誠意をお見せしなくては。マシ様に戦い抜く力があるかどうか僭越ながら確認させていただきます。マシキリエライト、最善を尽くします。遠慮はなしよ、翡翠ちゃん。僭越ながら、オープンユアマジックタッチファイト。どうかされましたか。やっぱり卵返し、うん、今さすがに全質量いきます。この汚しをこれなら飛べ。さすがに勝負。そちらです。お姉さん、お任せできます。ただいま情報からアムレを逃しません。情報突破いきます。おーりゃー、はっはっ、お待ちを。ここです。ただいま、ここなら KO。 やあ、公共物を壊さないの。ターンクはマジックサーキット。ファイト。そろそろよろしいでしょうか。はっ、チャージ。失礼。ここなら勝負。お目汚しを逃しません。強行突破いきます。始め、強行突破いきます。ブレイク、いや、どうやー、いえ、参ります。慎重に下がります。落ち着き、お待たせ。いや、こんな、飛べ。やった、キャッチ。あなたを、あなたをリベンジで。チャージ。失礼、いや、いや、失礼し、慎重に。チャージ。ブロック。ただラウンダー、慎重に。バッシュ。お目汚しを。下がります。レーズンを踏まえる。今そちらです。バッシュ。お目汚しを。いえ、罪なき者のみ通るがいい。一回を決めるんだね。アークドライブフィニッシュ。戦闘を終了します。想定通りです。適正反応確認。オープンユアマジックファイト。やり返します。落ち着いて、挽回します。落ち着いて、この
の程度やり方はうらーい打ち返るバネを効かせてバッシュやりか決着をつけましょうチャージの程度バカ前に下がります慎重下がりますいえおっと勝負慎重でこれなら当てます諦めますうらーい次のウェーブに向けて準備ユーウィンターンはマジ続きていきましょうバイこれだやってきたうらーいパブルかこれ好きシールドこれだやったキャッチこの程度やりか我が退路を断つこれならかわるやっしゃ挽回しますダーツしまった柔道この程度この式勝負セーブパスセカンドこの程度おりゃーこの程度パスタおりゃーこの程度パスタブレイクパスタおりゃー何だ下がりますどうするパスゴーパスセカンドやっやっ行くわこれならそこで損害想定内ですユーウィン戦闘態勢を継続しますカルデアとは違う舞台シバの観測機能が維持しているおそらくここは現実空間ではありません世界から隔絶された空間未来も過去も曖昧な見かけた状態固有結果でも魔術が働いている反応はないのなーに新しいお客様見たことない顔だけど魔術運命の話をしているなら油断しちゃいけない相手ってことよねようこそ起きたまま見る悪夢の世界へあなたが町に救った吸血鬼ですね一見して少女の風貌ですが魔力反応は人間を超越しています魔獣幻獣クラスの脅威と判断しました人々を餌食にする災害なら容赦はしません先輩の故郷にあなたたちは不要ですこの国に恋人でもいるのあなたそうだそうなんだならそいつもちゃんと殺してあげるやっぱり恋人はセットじゃなきゃだってその方が盛り上がるもの信じ合って励まし合って最後の最後で裏切り合うたまんない どんな果物より甘い人工のスクロース おいしすぎるあなたたちが悪いのよ私、食べ過ぎで太っちゃいそうそれは嘘ですね吸血鬼には成長も味覚もないと聞きましたあなたは自分の罪に酔っているだけ夢から覚めるのはそちらの方ですオープンはマジックサーキットバイやあいけチャンス慎重にスレイハンドレイ行くわリカバーバカそこで耐えましょうカウンター慎重にスレイチャンスレイクロスレイやっくっつかりけるかここでしここでし今ここでしリカバーチャージカウンター行くわリカバー来て最後当てますよーしゲッチュー負けるかパスここで出しません慎重にハッハッじゃ当てますそれセッチャンス逃がしませんなんだ弾け強行突破どうなってるのよ行きます次のウェーブに向けて準備ユーウィンターンはマジックサーキット。強いバイト落ち着いて当たるヒューリカバー
警戒態勢に移行します。魔術、科学による力でもなく星の神秘による力でもない、ただそこにいるだけで世界を犯す。落ち着いて、普段通りに。私、容赦ないけど大丈夫？根こそぎ持っていくけど。オープンユアマジックサーキット。ファイン、ファイト、シューティング、ファイター。悪いわね。ヨウダ、そこで、おかっ、はい、そこで、なんだ、ヤクアウダ、ヤレ、ヤレ、キュアリ、なんだ、おっと、世界、ザーッとと、今、これなら、当てます、上がれ、そう、言っとく、アーディランス、は、慎重に、キャッチ、こんな、追いさせます、これで、リカバー、ロシア、強行突破、行きます、強行突破、こんな、行きます、ブラック、ヒーター、当てます、よーし、やった、ファイアーテレストランスパー、そう、いいだけよね、慎重に、カウンター、せーの、ちょっとダイブ、少しはサーバントらしくなってきたでしょう。ユーウィン。ターンジャはマジック、目が覚めた、ファイト、当たりにまだ、はい、せい、はい、今、転身、今、はい、こっちこっち、着地、行くわよ、せい、当てます、よし、これはヘビーです、当てます、おめでとう、なんの、や、せい、結構、今、シューティング、カウンター、ふふふ、どこ、慎重に、そこで、前に、や、失敗だ、これなら逃がしません、のトレーニングをされているのですか。落ち着いて、普段通りに。オープンユアマジックサーキット、ファイト、落ち着いて、カウンター、当てます、やった、チャンス、こりゃエスパー、どっしー、こっちの番だい、当てます、まだまだだよ、カウンター、せい、やろ、そりゃ、ファイト、やったな、いけ、
輩ですが、私も経験豊富なので、マシキレイライトパワフルに頑張ります。武装完了。シールダー出ます。代行者ノエル華麗に登場。オープンユアマジックファイト。ファイト。セイファー。まだまだ。今なんですけど。まだまだ。セイファー。前に。逃しません。これなら。やるわよ、やればいい。これなら。ビッグ。ゲッ、ダイブ。今。やっと待ってたよね。カウンター。1、2、リカバリー。カウンター。街の地下にこんな空洞が。アニムスフィアの系統とは違いますが、複雑さでは同等のものです。日本に魔術協会は存在しない。なのにどうやってこんな高度な術式を。内容は理解できず、物の本質、形の美しさは感じ取れる。悪くない、合格だお嬢さん。14代目の私なら野族として生徒にしている、なんだ、魂が混ざっている。人間と霊体のコンテンポラリー、過去のものを今に生きるものと合わせて。よくもまあそんな実験をしたものだ。それではいずれとして生きねばならなくなる。永遠を語る使徒なんぞよりおぞましい結末だ。あなたがこの地下の主なのですか。吸血鬼と聞いていたので。邪悪な怪物をイメージしていた。その通り、気にしなくても。今は寝起きで肉体の意識が沈殿しているだけさ。すぐに確保する。私という私がまずいな。立ち去るなら今のうち。私英霊もどきの血など吸いたくはないから。いえ、ここを去るのはあなたを倒した後に。
あなたに似た方を知っています。高い知性と深い感情を持ち、その上で大きな非道を成し得ようとした賢人を。私はカルデアのデミサーバント、マシキレーライト。かつて第一の獣と戦った者として、ここで。あ、いい顔だ。一丁前に叫びやがる。では死という治療を始めよう。世紀の大手術だが、何、お代は結構だ。その盾一つで十分にお釣りが来るさ。オープンユアマジックタッチ。下がります。ファイト。楽しいね。新車にブロック。どうだい。前がウーパー。これかよ。した強敵でした。これで町に潜む吸血鬼は、床にゲートが。あー、吸血鬼との戦いに勝利したのはつかの間、足元に出現したゲートに落ちてしまったのです。落ちた先はまた不思議な空間で、そこで知り合った。安心できる方でした。
が開かれました。 Q vs C 宿命の戦い、その方はおっしゃっていましたが、大会の結果ですか？それは内緒です。いつかとっておきの時にお話ししますので、それまでお待ちください。日本の都市宗谷という町を主軸にしたいくつもの平行世界での戦い、今思い返しても楽しいことばかりで大変有意義だったと思います。そっか、お帰りまし、たくさんの冒険お疲れ様。はい、マシュキリエライト、たくさんの世界を巡って無事帰還完了です。状況終了、お疲れ様でした。予想外のことばかりでしたが、楽しい冒険でした。3:30 in the morning. All right, so thanks for watching. Laters.